のささやきの朗読や深夜11時、俺と遠藤と工藤の3人はその夜、地元では有名なとある自殺スポットに来ていた。俺らの住む町から2時間ほど車を走らせると太平洋に出る。そこから海岸沿いの道を少し走ると、ちょうどカーブのところでガードレールが途切れていて、崖が海に向かってぐんとせり出している場所がある。崖から海面までの高さは素人目で目測してだいたい50メートルくらい。ここが問題のスポットだ。もしもあそこから海に飛び込めば、下にある岩礁にかなりの確率で体を打ちつけて、すぐに天国に向けて U ターンできるだろう。そしてここは実際にたびたび U ターンラッシュが起きる場所でもあるらしい。道連れ岬。それがこの崖につけられた名前だった。俺らは近くのトイレと駐車場のある休憩箇所に車を止め、歩いてその場所へと向かった。そういやさ、なんでここって道連れ岬って言うんかな。俺は崖までのちょっとした上り坂を歩きながら、今日ここに俺と遠藤を連れてきた張本人である工藤に聞いてみた。知らね。工藤はそう言って、うははと笑う。遠藤はその隣であくびを噛み殺していた。まあでもな、噂だけどよ。ここに来るとなんか無性に死にたくなるらしいぜ。どういうこと？俺が聞いた話の一つにはさ、前に俺たちみたいに3人で、ここに見物しに来た奴らがいたらしいんだ。で、そいつらの中で、一人が突然変になって、崖から飛ぼうとしたんだとよ。で、それを止めようとしたもう一人も、巻き添え食らって落ちちまった。巻き込まれた奴はいい迷惑だな。遠藤が噛み殺し損ねたあくびと一緒に小さくつぶやいた。眠いのだろう。ちなみに、ここまで運転してくれたのは遠藤だ。そういうスポットに行くときはいつも、オカルトマニアの工藤が提案し、俺が賛同し、遠藤が足に使われるのだった。いや、実際いい迷惑どころじゃねえんだよな。実際死んだの、その止めに入ったやつ一人らしいんだ。はいと言ったのは俺だ。だってそれは理不尽と感じるしかない。飛ぼうとした人ではなくて、止めに入った人だけが死ぬなんて。詳しいことはそんな知らねえけどさ、多いらしいぜ。同じような事件。と俺。その同じような事件ってのは、どこまで同じような事件なんだ？興味が湧いたのか、遠藤が聞く。知らねえ。あんまり詳しく聞かなかったからな。お、そこだよ。話しているうちに俺らは、カーブのガードレールが途切れている箇所まで来ていた。そこから先は、俺たちの乗ってきた軽自動車が横に2台ギリギリで止まれるほどのスペースしかなかった。近くに街灯があったけれど、電球が切れているのか、中途半端な光量が逆に不気味さを演出していた。ザンと下の方で波が岩を打つ音が聞こえる。誰もいねえな。遠藤は心底つまらなそうだ。まあ、他の噂だと、崖の下に何人も人が見えるんだとか、手が伸びてくるだとか。と言いながら、工藤がガードレールをまたぐ。ガードレールの向こう側は安全ロープなども一切張っておらず、確かに、どうぞお飛びください、といった場所ではあった。おい工藤、危ないって。いきなり飛びたくなったらどうすんだよ。俺の忠告を無視し、
工藤は崖の縁に立って下を覗き込んだ。おー、すげえすげえ。この野郎め、そのまま落ちてしまえばいいのに。死にたくなったら一人で飛べよ。遠藤はそう言って、崖に背を向ける形でガードレールに腰掛け、車から持ってきたジュースの入ったペットボトルに口をつけた。俺はというと、どうしようかと迷った挙句、一応ガードレールを乗り越えて、何かあった時にすぐ動けるように待機しておく。しばらくして、じろじろと海を覗き込んでいた工藤が急に立ち上がった。なんもねえな。なあ、ところでお前らさ、今死にたくなったりしてるか？どんな質問だよ、と思いながらも、俺は別に、と首を横に振った。遠藤は工藤に背を向けたままで、死ぬほど帰りてー、と言った。工藤が自分の右手にしている腕時計で時間を確認する。でもよ、ここまで来て何も起こらないまま帰るってのもな。なあ、もうちょっと粘ってみようぜ。一人で粘っとけよ。冷たいこと言うなよ、遠藤。俺とお前の仲じゃんか。ほら、暇なら星でも見てろよ。死にたくなる。漫才コンビは今日も冴えている。というわけで、俺らは20分という条件付きで、もう少しだけここで起きるかもしれない何かを待つことになった。それから俺ら3人は並んでガードレールに腰掛け、崖側に足を伸ばして座っていた。俺はボケーっと空を見上げ、遠藤は腕を組んで目をつむり、工藤はせわしなく周りを見回している。やべ、俺ちょっくらトイレ行ってくるわ。10分くらい経った時、工藤がそう言って立ち上がって、車を止めた休憩所に向かって歩いて行った。隣を見ると遠藤は、先ほどから目を閉じたまま、ピクリとも動かなかった。俺はまた空を見上げた。先ほど工藤が言っていた、この崖にまつわる話をふと思い出した。この崖に来ると、無性に死にたくなるというのは本当だろうか。今のところ自分の精神に変わりはない。道連れ岬って言うんだろ、ここ。実際隣から声がしたので、遠藤の声だと分かっていても、俺は驚いて実際腰が浮いた。何？いきなりどうしたん？いや、ちょっとな。近くにある街灯の光が遠藤の表情をわずかに照らす。遠藤は未だ目を開いていなかった。さっき工藤が言ってたろ？一人が飛ぼうとして、二人が落ちて、一人が死んで。なんかしっくりこなくてな。考えてたんだ。で、わかった？さあ、わからん。ただの尾ひれのついた噂話か。そもそも全部が超常現象の仕業っつうなら、俺が考えなくてもいいんだがな。そうだね。遠藤が何に引っかかっているのかわからなかったので、適当に返事をしておいた。遠藤はそれ以降何も言わなくなった。本当に眠ってしまったのかもしれない。しばらく経って、誰かの足音に俺は振り返った。工藤だ。工藤が坂の下からこちらに歩いてきていた。だいぶ長いトイレだったような気がする。俺は工藤が来たら、もうそろそろ帰ろう、と提案する気でいた。しかし歩いてくる遠藤の様子に、俺は、おや？と思った。工藤はふらふらとおぼつかない足取りだった。どことなく様子がおかしい。俺は立ち上がった。おーい、工藤、どうした？俺の声にも工藤は反応しない。うつむいて、左右に揺れながら歩いてくる。おい。
工藤は俺らのそばまで来ると、黙ってガードレールをまたぎ、俺と遠藤の横を通り過ぎた。表情はうつろで、その目は前しか見ていない。三角定規の形をした崖の先端。そこから先は何もない。工藤は振り向かない。悪ふざけをしているのか、工藤の背中、崖の先に続く暗闇、海。何かがおかしい。その瞬間、体中から油汗が吹き出た。おい、工藤！俺は工藤を引き戻そうと手を伸ばした。けれど、工藤に近づこうとした俺の肩を誰かが強く掴んだ。振り返る。それは遠藤だった。やめろ。遠藤の声は普通だった。いや、でも工藤が。あれは工藤じゃない。え？遠藤の言葉に、俺は崖の先端に立ち、こちらに背を向けている人物を見つめた。今は後ろ姿だが、あれはどう見たって工藤だ。さっきまで一緒にいた工藤だ。今は何時だ？遠藤が俺に向かって言う。その額にも油汗が浮かんでいた。答えろ。今は何時だ？遠藤は真剣な表情だった。俺はわけがわからなかったが、自分の腕時計を見て、11時40分と言った。だろ？だったらあれは工藤じゃない。俺は遠藤が何を言っているのかわからず、かといって俺の肩をつかむ遠藤の腕を振りほどくこともできず、ただ目の前の工藤らしき人間を凝視した。あれは工藤ではない？じゃあ誰だと言うんだ？時間がどうした？あいつが工藤だと思ったから伸ばした俺の腕、開いていた手のひら。迷いと混乱と疑心によって俺は一旦腕を下ろした。その時目の前のそいつが振り向いた。首だけで180度ぐるりと。そいつは笑っていたんだ。顔の中で頬だけが歪んだ気持ち悪い笑み。それは工藤の顔で。その笑みで俺も分かった。あれは工藤ではない。そいつは俺と遠藤に気持ちの悪い笑みを見せると、そのまま首だけ振り向いたままの姿勢で飛んだんだ。あっ！俺は思わず口に出していた。頬だけで笑いながら、そいつはあっという間に俺らの視界から消えた。何かが水面に落ちる音はしなかった。飛んだ。俺はしばらく唖然としていた。口も開きっぱなしだったと思う。突っ立ったままの俺の横を抜けて、遠藤が数十メートル下の海を覗き込んだ。何もいねえな。浮かんでも来ねえぞ。俺は何も返せなかった。遠藤はそんな俺の横をまた通り過ぎて、おい行くぞ。工藤は大丈夫だ。そう言ってガードレールをまたぎ、車を止めた休憩所への下り坂を足早で降り始めた。俺もそこでようやく我に返り、崖の下を覗くか、遠藤についていくか迷った挙句、急いで遠藤の後を追った。遠藤、警察は？まだいい。遠藤は休憩箇所まで降りると、車を通り過ぎ、迷うことなく男子トイレに入った。俺も続く。トイレに入った瞬間、俺はハッとする。洗面所の鏡の前で、工藤がうつ伏せで倒れていた。俺は工藤がそこにいることがまだ信じられないでいた。たとえ工藤ではなくても、ついさっき工藤の形をしたものが、確かに崖から飛んだんだ。おいこら工藤！遠藤がかがみ込み、寝ている工藤の左側頭部を軽くノックする。3度目で工藤は目が覚めた。いて！何？てか、ここどこだ？
工藤だ。紛れもなくこれは工藤だ。俺は確信した。急にどっと安堵の気持ちが押し寄せてきて、俺は上半身だけ起こした工藤の背中を一発蹴った。いて、何？俺か？俺が何かしたんか？何かしたも何も、俺は工藤に何と説明したらいいものかと考えて、結局そのまま言うことにした。工藤が、工藤にそっくりな奴がな、俺らの目の前で崖から飛んだんだ。工藤は目をパチパチさせ、はぁ？嘘。マジかよ俺、死んだの？やっべえ、すっげえ見たかったのに、その場面。工藤だ。こいつは紛れもなく、工藤すぎるほど工藤だ。呆れて笑いが出るほどだった。おいお前ら、帰るぞ。遠藤が言った。そんな面白いことあったんだったら、まだ言おうぜ。俺だけ見てないの損じゃん。うるせえ、20分は経った。俺は帰る。俺の車で帰るか、ここに残るのかはお前ら次第だ。そう言って遠藤はトイレから出て行こうとした。けれど何かを思い出したように立ち止まり、ああ、そうだ、忘れてた。と独り言のようにつぶやくと、つかつかと洗面台の前に戻ってきた。ビシッと、深夜のトイレ内に異様な音が響いた。遠藤が手にしていたペットボトル。遠藤はその底を持ち、一番硬い蓋の部分をまっすぐ洗面所の鏡に叩きつけたんだ。蜘蛛の巣状に白い亀裂の入った鏡は、もう誰の顔も正常に映すことはない。俺と工藤は石のように固まっていた。遠藤は平然とした顔で鏡からペットボトルを離すと、俺ら二人に向かってもう一度、ほら、帰るぞ、と言った。俺と工藤は黙って顔を見合わせ、遠藤の命令に従って急いでトイレを出て車に乗り込んだ。結局警察は呼ばなかった。誰も死んでない。俺らは何も見てない。遠藤がそう言ったからだ。帰り道、後部座席でいろいろと騒いでいた工藤がいつの間にかに寝ているのに気づいた後、俺はそっと遠藤に聞いてみた。なあ遠藤、どうしてあれが工藤じゃないって分かったん？あれってどれだ？俺たちの目の前で飛んだ工藤そっくりなやつ。ああ。顔も、服装も、体格も、絶対あれは工藤だったと思う。どこで見分けたんかなって思ってさ。すると遠藤は、ハンドルを握っている自分の左手首を指さし、あいつの時計がな、左手にしてあったんだ。と言った。いつも工藤はな、右手に時計をつけるんだ。今日もそうだった。は？だからおかしいと思って注意して見てみたんだ。そしたらな、文字盤が逆さだったんだ。1時20分。それだけだ。11時40分。1時20分。鏡合わせ。そうか。だから鏡を割ったんだ。ん？ああ、いや、あれはただの鬱憤話だ。嫌なもん見たしな。はあ？遠藤は、鬱憤話などするようなやつではないが、まあそれはいいとしよう。しかしまあ遠藤よ。お前は一体どんな観察力をしてんだ、と俺は思った。普通だったら気づかない。そんなところには目もいかない。絶対に。その証拠に、俺はあいつが工藤じゃないとわからなかった。でも本当に警察呼ばなくてよかったんかなと俺が言うと、遠藤は首を横に振った。俺らは何も見なかった。工藤は死んでない。それでいいだろ。確かに、それでいいのかもしれない。遠藤に言われると、
そんな気がしてくるから不思議だ。それに、きっと死体は出ない気がする。あくまで俺の勘だけれど。しかしな、もしかするとあのまま手を伸ばしていたら、お前、逆に引っ張り込まれてたかもな。何気ない口調で、遠藤は恐ろしいことを言った。俺は一気に背筋が凍りついた。道連れ岬とはよく言ったもんだ。そう言って遠藤は大きなあくびをした。後ろで工藤が何か意味不明な寝言を言った。俺はブルッと一回体を震わした。生きててよかった。そういやな、俺今めっちゃ眠いんだけどよ。これ事故って道連れになったらごめんな。と遠藤が言った。多分冗談だろうが、俺はうまく笑えなかった。遠藤の運転する車は俺らの住む町を目指して、深夜に人気のない道を少しばかり蛇行しながら走るのだった。時刻は夜10時を幾分か過ぎたとある冬の日のこと。俺を含めて3人が乗った車は真夜中の国道を平均時速80キロくらいで潮の香りをたどりつつ海へと向かっていた。俺が住む町から車で2時間ほど走ると太平洋を望む道に出る。その道をしばらく西に進むと海岸線沿いに申し訳程度の松林が見えてくる。俺らが今目指しているのはその松林だった。おいぼいは松林の奥にそう呼ばれる岩があるそうだ。詳しいことは知らないが何か黒い曰く付きの岩らしい。おいぼい岩を見ること、それが今日の肝試し兼オカルトツアーの目的だった。発案者は後部座席で就寝中の友人工藤だ。運転席には遠藤、助手席には俺、いつものメンバーだ。車内では噂を仕入れてきた工藤が何も語らないまま車酔いでダウンしてしまっているため、これからオカルトに挑むというのに緊張感も期待感も何もなかった。情報は現地に着いてから行き当たりばったり。俺らの肝試しはだいたいいつもこんな感じだ。なあなあ、遠藤は知ってるん？おいぼいは。やがて後ろで倒れた工藤の寝息が聞こえてきた頃、俺は運転席の遠藤に聞いてみた。遠藤はさほど興味もない口調で、いや、知らん。まあ、工藤のやつが飛びつくような話だからな。ろくなもんじゃないだろう。おいぼいわのおいぼってどんな意味なんだろう。おぶるってことじゃなかったか。確かな記憶じゃないが、昔ばあちゃんに言われた気がするな。おいぼしちゃおうかとかかな。ああ、なんかわかる気がする。ってことはさ、二つの岩が縦に重なってるんかな。雪だるまみたいにさ。知らん。まあ行けばわかるだろう。車は順調に走り、目的の松林に着いたのはちょうど夜中の11時になった頃だった。俺は後部座席の工藤を起こして車を降りた。松林を挟んで海岸と反対側には小高い岩山が構えている。道路側から見る岩肌は人の足で登るのには苦労しそうな急勾配をしている。別に登るつもりはないけれども。足元には針のような松の葉が散らばっていて、夜の木枯らしになでられてザラザラ音を立てていた。と言っても松は常緑樹なので枝には青い葉が残っている。寒い。とりあえず寒い。車のライトビーム、懐中電灯を片手に俺は光を松林の中に向けた。遠藤は車から降りてこず、ウィンドウを開いて右肩を外に出し、
退屈そうにあくびをしている。隣を見ると、起きたばかりの工藤もあくびをしていた。目の前の松林には、俺らの乗ってきた車と同じくらい大きな岩が、そこら中にゴロゴロと転がっていた。数えきれないほどではないが、おそらく両手の指では足りないだろう。そのほとんどが川で見かけるような角の取れた白っぽい岩ではなく、ゴツゴツとした形のいびつな黒い岩だった。なあなあ、工藤、そのおいぼい岩ってどれなん？俺はひとしきりあくびを終えた後、工藤に聞いてみた。全部。え？何？だから、全部。この辺りにある岩は全部そう呼ばれてんだよ。予想外の答えに、俺はもう一度周りを見回した。おいぼ岩とは予想に反して岩の種類とかそんな話なのだろうか。工藤がガードレールを乗り越えたので、俺も続いてガードレールをまたいで松林に入る。工藤は止めた車から一番近くにあった岩のそばで立ち止まった。その岩は他の岩に比べると角が少なく、急に近い形をしていた。大きさは縦に2メートル、横に1メートル半くらい。その岩を見て俺は、昔博物館で見た恐竜の卵の化石をふと思い出した。噂じゃあな、どっかに手形とか人形がついているはずなんだけどな。人形なら魚拓みてえにさ。この岩じゃないみてえだな。見当たんねえわ。岩の周囲をぐるりと一周して工藤はそう言った。しかしながら当然、まだ何も聞かされていないのだから、手形と言われても俺には何のことだかわからない。なあなあ、そのおいぼい岩って結局何なのさ。血生臭い言い伝えがあるって話だけど。工藤は俺の方をちらりと見て、くっと一つ笑った。それから唐突に手に持っていた懐中電灯を自分の顎の下に当てると、鼻っ柱や頬を光らせながら、どことなく稲川淳二風に語り出した。おいぼ岩のおいぼっていうのは、実はおんぶするって意味なんですよね。でもほら、この岩は何も背負ってないでしょ。おっかしいなぁ、と思いませんか？いや、そういうのいいから。おいぼの意味は遠藤が言っていたように、おぶる、背負うで正しかったようだ。俺の言葉を無視して、工藤はそのまま話を続けた。実はですね、この辺りには昔、一風変わった罪人の処刑方法があったようでしてね。ほら、向こうに山があるでしょ？ゴツゴツした岩山。処刑方法ってのはね、あそこで切り出した岩に罪人をくくりつけて転がすんですよ。山の上から。転がす？私もそれ聞いたときね、思ったんですよ。ああ、これ来たなって。ロープで両手両足、それと首、一つずつ縛るんですよ。一つちぎれても岩から離れないようにってね。稲川淳二ではないが、俺もそれを聞いた瞬間、ゾッときた。罪人が背負う岩、だからおいぼ岩って言うんです。噂じゃ、それぞれの岩に一人ずつ、そうやって処刑された罪人の念が染み込んでいるって話。いやー、しかし、人間ってのは怖い生き物ですね。そう思いませんか？そうして工藤は、懐中電灯の光をパチッと消して、ライブを締めくくった。話が終わった後も、俺の心臓は普段よりも速いスピードで脈打っていた。いくらなんでも岩に縛って転がすとか、そんな幼稚で残虐な処刑方法が日本で行われていたなんて信じられない。結局は噂話なんでしょ？俺がそう言うと別の岩に行こうとしていた工藤が振り返る。
その顔にはまた顎の下から光が当てられていた。さあ、私には何ともわかりませんが、それでも多くの文献やら古い資料にも載っている噂話ではあるようですけどね。そう言い残して、工藤は一人松林の奥に行ってしまった。俺は工藤についていかず、この卵のような自分より少し背の高い岩の横でじっと固まっていた。そんなことが本当にあったのか俺にはわからない。ただ昔、この辺りは今よりもずっと交通の便が悪く、周囲から独立した地域だったとは聞いたことがある。だとしたら、俺は想像する。もしかしたらあったのかもしれない。罪人を岩に縛り付けて山の上から転がす処刑方法が。幾度目か俺は辺りを見回した。月明かり、見える範囲至るところに黒い岩の影。人を引き殺した、圧死殺した、すり殺したかもしれない無数の岩に俺は今囲まれている。ぞくりと何かが俺の首筋を撫でた。目をつむってぐらぐら揺れる感覚を平常に戻そうと意識を集中させた。その時だ。俺はふと背中に人の気配を感じた。遠藤かなと思った途端、違和感を感じた。気配は人のものではない。工藤が戻ってきた？いや、工藤はさっき車と反対方向に行ったはずだ。それ以前に、この気配は2人や3人といったものではなかった。大勢の人間だ。音、押し殺した息遣い、布同士がすれ合う、砂利を踏む。めまいはまだ続いている。それでも俺は、ゆっくりと目を開き後ろを振り返った。目の前に人がいた。10人、20人。いや、それ以上かもしれない。めまいのせいで視界がぼやけてはいるが、皆着物を着ていて、顔はミイラのように白い布を巻いていてわからない。隙間から目だけが覗いている。松明を持つ者、丸太を持つ者、縄を持つ者。俺は声を出そうとした。でも出なかった。口に違和感がある。どうやら俺は猿ぐつわをかまされているらしい。いつの間にと考える余裕はなかった。猿ぐつわだけじゃない。両手両足も動かない。首に巻かれた縄を意識した時だ。なんだこれ。なんなんだこれ。なんだこれは。俺はでたらめにもがく。固く結ばれた紐はびくともしない。周りの景色さえ変わっている。ここは山の上だ。さっきまでの松林の中ではない。人の動く気配。そこでようやく俺は目の前にいる人間が俺をどうしようとしているのかが分かった。俺は今罪人なのだ。白い布で顔を隠した幾人もの人たちの前で代表のようなものが一人進み出て俺に何かを言っている。多分男だと思う。声は聞こえなかったが、かろうじて布の口のあたりが動いているのがわかる。そして男が俺に一礼した。それを合図に、その場にいた者たちが俺のそばに寄ってくる。太い丸太を持った者が、それを岩の下に差し込んだ。何本もの腕が岩に触れる。やめてくれ。声が出ない。俺はもがく、もがいて、もがいた。ゴンと何かが外れる感覚。岩を伝ってくる振動。徐々に、徐々に。まるでスローモーションのように、俺は空を見上げていく。仰向け、星、月。そういえば、今日の月も満月だったな、などと場違いなことを考える。空気を裂くような大きな音がした。同時に後頭部に衝撃。俺は死んだと思った。気がつくと俺は松林の中で地面に仰向けで
大の字の状態で倒れていた。そのまま十分な時間を放心してから、俺は自分の状況を確かめた。息が荒い。心臓の鼓動がすごい。頭が痛い。怪我はない、多分。生きてる。よかった。生きている。ゆっくりと状態を起こしながら、俺は先ほどの大きな音は車のクラクションだと気づいた。遠藤が鳴らしたのだろうか。そんなことを思いながら俺は立ち上がった。懐中電灯が地面に落ちていて拾おうと手を伸ばす。そこで俺は自分の手のひらに何かが付着していることに気がついた。それは赤黒く粘り気のある液体だった。それは両方の手のひらについている。俺はハッとして拾った懐中電灯で目の前の岩を照らす。よく見るとそこには同じく赤黒い液体がこびりついていた。2箇所。ちょうど俺がめまいを抑えるために両手をついたところに。手のひらを確認する。俺は怪我をしていない。おーい、大丈夫か？振り向くと、車から降りてきた遠藤がガードレールをまたいでこっちにやってきていた。車でずっと見てたんだが、突然倒れるわ。その後起き上がってじっと岩を見てるわ。なんかあったのか？俺は無言で遠藤に手のひらを見せ、続いて岩の手形を指さした。遠藤も無言で見合って、それから岩に付着したそれを指でなぞり、匂いを嗅いだ。血だな。怪我したのか？俺は首を振る。遠藤は何か考えるような仕草をし、後頭部、とつぶやいた。続いて、触ってみろ、という。俺は言われた通りに後頭部を撫でる。激痛。俺はびっくりして撫でた手を見ると、粘り気のない真新しい血が付着している。どうやら、後ろに向けて倒れた時に頭に傷を負ったらしい。幸い、大した怪我ではないようだが。そういうことだ。じゃないと、岩から血が染み出たってことになっちまうからな。どうやら遠藤は、この血は全部俺のものだと言いたいらしい。けれども俺は後頭部を触っていない。釈然としなかった俺は、でも、と言おうとしたが、それより先に遠藤が口を開いた。そういや、工藤はどこだ？そこで俺は、やっと工藤の存在を思い出した。確か、松林の奥に行ったはずだったが、近くにはいないようだ。おーいと大声で呼ぶが、返事はない。俺と遠藤は顔を見合わせた。二人で探しに行くと、松林の奥、岩の陰でうつ伏せに倒れている工藤を発見した。死んでいると思った。肝が冷えるというのは、まさにこのことを言うのだろうか。俺たちは慌てて近寄り、体をひっくり返して呼吸を確かめた。呼吸は、ある。死んでない。どうやら気絶しているだけのようだった。ほっと息を吐いた途端、全身の余分な力が抜けるのが分かった。おい、起きろボケ。と遠藤が工藤の方をバシバシと叩くが、工藤は起きなかった。工藤の身に何が起きたのか、俺には大体の見当がついていた。おそらく工藤と俺はほぼ同じ体験をしたんだ。罪人となり、岩に縛られて転がされた。俺は遠藤が鳴らしたクラクションでこちらに引き戻された。工藤はあれをどこまで見たのだろうか。不意に得体の知れない恐怖がじわりと染み出てくる。俺はそれをやたら首を振ってごまかした。ゆすったり蹴ったりはしたが、工藤はいつまで経っても起きない。仕方がないので、このまま車まで運ぶことになった。じゃんけんして負けた俺が工藤を背負う。脱力した人間というのはすごく重いんだな。そういやこれ、老いぼだな。と、
車に向かう間に遠藤がぼそりとつぶやいた。確かに俺もそうだと思った。それと同時に、だからどうしたとも思った。結局工藤が起きたのは走行中の車の中だった。その時俺と遠藤は明日になって工藤が起きないようなら病院に連れて行こうと相談していたところだったので、突然工藤が飛び起きた時はびっくりした。若干車も左右に揺れた。って、ここは車の中か。工藤は明らかに混乱していたが、ここは遠藤の運転する車の中だと俺が説明すると、とりあえず落ち着いた様子だった。そうして工藤は俺の方を見やり、お前、あれ見たか？俺はうなずく。俺が見たもの、工藤が見たもの、あれが何を指しているのかは分かりきっていた。どこまで見た？転がり落ちる寸前まで。ああ、そうか。そらよかった、つうか。俺は全部、最後までだ。やばかった。言葉が出なかった。工藤は、あれを全部体験したというのだろうか。俺たち二人の様子に、運転席の遠藤は何か言いたそうな顔をしていたが、結局何も言わず、ハンドル操作に専念することにしたようだ。あれは一体何だったんだ？俺は独り言のようにつぶやいた。岩の記憶か罪人の記憶か、多分岩の数だけあるんだろうぜ。工藤はシートの上にあぐらをかき、下方向へと大きく息を吐く。途中までしか見てないんだろう。続き教えてやるよ。唾を飲み込む音が俺自身のものだと気づく。コロンコロンって転がってよ。途中で右の手と左の足が飛んだな。正直漏らしてた。ここでじゃねえぞ。あの中での話だ。たとえ漏らしたってバカにはしない。俺も怖かった。死ぬかと思った。実際あのまま転がっていたら、少なくともあの中の罪人だった俺は死んでいただろう。しかし工藤が次に言った言葉は俺の予想とは違っていた。絶対死ぬだろこれって思った。でもな、俺の岩のやつは死ななかったんだ。え？転がり終えても生きてた。だから良かったっつうか、岩の形か転がり方が良かったっつうか、運が良かったっつうか。死んでたらやばかったな。多分俺、ここにいねえだろう。そして工藤はブルブルと体を震わせて、その震えを口から絞り出すように、再度大きく長く息を吐いた。死んでいたらやばかった。おかしな言葉だが、言いたいことはわかる。あれはそれだけリアルな体験だったんだ。もしも夢と現実の間に何かがあるとしたなら、あれはその類のものだと思う。長い息を吐き終えた後、工藤はすっと顔を上げた。大して期待もしていなかったあのおいぼいわが、まさかこんなにやべえもんだったとはな。俺は深くうなずく。工藤もうなずいた。まったく、いい経験をしたもんだぜ。車内から一瞬、一切の音が消えたような気がした。俺は脳内で先ほどの工藤の言葉を復唱する。でも、意味がわからない。もう一度。それでも意味がわからない。もう一度。当たりも当たり。大当たりじゃん。噂広めれば、すっげえスポットになるぜ、あそこ。あんな風に死にかけるなんて、なかなかできることじゃねえしな。車内にパッと光が灯る。見ると、工藤が顎の下で懐中電灯を構えていた。いやー、不思議なこともあって、本当にあるもんですね。そう言って工藤は嬉しそうに、と笑った。
遠藤が、このまま病院行くかと小声で俺に囁いた。俺は力なく首を振った。深夜の病院なんて絶対喜ばせるだけだって。その後、俺は窓の外を見やり、ふと考える。もし、工藤が縛られた岩が死ぬ岩で、罪人と一緒に工藤まで死んでいたらどうなっていたんだろう。もし、あのまま工藤が眠ったまま起きなかったとしたら、散々悩んで想像して、俺なりにたどり着いた結論は、それでもバカは治らなかったんだろう、だった。多分俺はまた工藤を追いぼする羽目になるんだろう。俺が吐いたため息は、車の窓にわずかに白い跡を残したきり、すぐに消えていった。